こんにちは、夢君大島です。今日はルークスの、フロントバンパー、今日からはね、これですね、ここ少しこれ閉まってる状態なんですけど、こう押されちゃって前回りですね、バンパーフェース効果、グリル効果、ボンネット今調整見てみて調整できると思うんですよね。あとはヘッドライトも、ちょっと爪が折れちゃってる感じですから、外してみてどのぐらいの損傷で済んでいるのか、できるだけ予算抑えるということで、使えるものは使っちゃおうかな、ね、アッパーサポートも少し、引き出せば大丈夫な感じですかね。お客様のご要望を、ご提案に変えるんで、できるだけ予算を抑えめで、仕上げたいということですね。今日はこれです。